皆さんこんにちは、もみじです。今回は、石川県、福井県を舞台にしたアニメ9作品をご紹介します。各県ごと、年代順に紹介しますので、予想しながらご覧ください。最初は石川県です。石川県最初の作品はこちら。ドロロ、です。ドロロは、手塚治虫原作の漫画作品で、1969年にアニメ化されました。父、醍醐景光の野望のため、魔物に肉体の一部を差し出されたまま生まれた百鬼丸が、孤児で盗っ人のドロロを相棒に、奪われた48の体を取り返すため、魔物を倒す旅をする物語です。戦国時代の加賀の国、つまり現在の石川県を舞台としています。なお、2019年に設定を一部変更したリメイク作が放映されました。続いての作品はこちら。蘇る空、レスキューウィングス、です。舞台となったのは小松市です。蘇る空、レスキューウィングスは、JC スタッフ制作のオリジナルアニメで、2006年に放映されました。戦闘機のパイロットに憧れ、航空自衛隊に入隊するも、選考過程でヘリコプターの操縦士になってしまった主人公、内田和弘が、小松基地の救難隊に配属され、過酷な救難活動に身を投じていく姿をリアルに描いた作品です。舞台となる小松基地のある小松市はもちろん、登場人物が訪れる金沢市の街並みも描かれています。続いての作品はこちら。電脳コイル、です。電脳コイルは、マッドハウス制作のオリジナルアニメで、2007年に放映されました。街のどこからでもネットに接続し、様々な情報を表示する機能を備えたアイテム、電脳メガネ、が普及した近未来の世界で、金沢市から大黒市に引っ越してきた主人公、おこのぎりゅうこが、新しい学校で個性豊かな子供たちと出会い、電脳空間で次々と巻き起こる不思議な出来事を体験する物語です。物語の舞台となる大黒市は、金沢市からそう遠くない架空の都市として描かれており、石川県内、もしくは、メガネつながり、ということでコラボレーションしている福井県鯖江市がモデルと考えられています。続いての作品はこちら。エンジェルビーツ、です。舞台となったのは金沢市です。エンジェルビーツは、PA ワークス制作のオリジナルアニメで、2010年に放映されました。生前の記憶を失ったまま、死後の世界、学園、で目覚めた主人公、おとなしゆずるが、同じく学園にいる少年少女らと共に、天使、と呼ばれる生徒会長と戦いながら、その世界の謎を解き明かしていく物語です。公式にアナウンスされてはいませんが、物語の舞台となる学園のモデルが金沢大学角間キャンパスと言われており、実際に学会ポスターを書き下ろしたり、作中のメニューを食堂で扱ったりなどのコラボもあったそうです。続いての作品はこちら。花咲くいろは、です。舞台となったのは金沢市です。花咲くいろはは、PA ワークス制作のオリジナルアニメで、2011年に放映されました。母親と二人暮らしの主人公、松前お花は、母が突然借金を作った恋人と夜逃げをしたことをきっかけに、面識すらない祖母の経営する旅館、喫水荘で、住み込みアルバイトで仲居見習いとして働きながら学校に通うことになり、様々な人々の間で経験を積み重ねながら成長していく物語です。物語の舞台となる湯の鷺温泉街のモデルは金沢市の湯涌温泉で、最寄り駅のモデルとなった西岸駅に、作中の名称である湯の鷺駅の駅名標が設置されるなど、積極的にコラボされました。続いての作品はこちら。ガーリー、エアフォース、です。舞台となったのは小松市です。ガーリー、エアフォースは、夏見浩二原作のライトノベルで、2019年にアニメ化されました。人類の航空戦力を凌駕する謎の飛翔体、ザイ、に対抗すべく開発された特殊兵器、ドーター。そのドーターを操ることができる、少女のような見た目の自動操縦装置、アニマ。そのアニマの一人である少女、グリペンと、空に憧れを持つ少年、ケイが出会うところから始まる物語です。アニマたちが所属するのが、航空自衛隊小松基地で、アニメではその周辺の街並みも描かれています。石川県を舞台にしたアニメは以上の6作品でした。
続いて福井県です。福井県最初の作品はこちら。GA、芸術家アートデザインクラス、です。舞台となったのは福井市です。GA、芸術家アートデザインクラスは、木柚月里子原作の4コマ漫画作品で、2009年にアニメ化されました。とある高校の美術専攻クラス、芸術家 A クラス、GA、を舞台に、個性的な1年生の少女たち5人の日常風景を、絵画、デザインの専門ネタを交えながら描く学園コメディ作品です。物語の舞台となる、綾野井学園工業大学附属綾野井高等学校、のモデルは、原作者の出身校である、金井学園福井工業大学附属福井高等学校、と言われています。続いての作品はこちら。メガネ部、です。舞台となったのは鯖江市です。メガネ部は、スタジオディーン制作のオリジナルアニメで、2013年に放映されました。メガネをかけ、メガネを愛し、服が透ける、スケスケメガネ、の完成を夢見る高校生、相馬明が、ヒマラヤ第三工業高校にメガネ部、を新設し、部員たちとおバカな日常を繰り広げるメガネコメディーです。メガネが特産品として有名な福井県鯖江市の協力のもと作られたアニメで、作中での街並みはもちろん、エンディングでは鯖江市の実写風景が映されました。ガルパンの大成功に触発されたのでしょう。放映開始前から聖地巡礼の誘客を目論んだ PR が盛んに行われましたが、すべてはアニメがヒットしてからがスタート、というごくごく当たり前のことを理解していない行政の感覚のズレを露呈した大爆死でした。それでは今回最後にご紹介する作品はこちら。グラスリップ、です。舞台となったのは堺市です。グラスリップは、PA ワークス制作のオリジナルアニメで、2014年に放映されました。実家がガラス工房の女子高生、深水透子は、カフェ、風道、で友人たち4人と楽しく過ごす時間を大切にしていましたが、未来の声が聞けると語る少年、沖倉翔が転校してきたことを境に、その友人たちとの関係が変わっていくという物語です。物語の舞台となる架空の町、日の出浜、は、福井県堺市三国町周辺をモデルにしています。福井県を舞台にしたアニメは以上の3作品でした。今回の紹介は以上となります。アニメも見てないのに観光客呼ぼうとかアホなの、と思ったあなたはチャンネル登録、高評価お願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。またねー。